ショッピファイが世界でナンバーワンと言われている。選ばれる理由ってやっぱりありますよね。簡単にかつハイクオリティなものができる。皆さんこんにちは。こんにちは。グラッドキューブ TV です。本日も調べてみたシリーズをお届けしたいと思っております。はい。楽しいテーマですよ。ずっとね、調べたいと思っていた。そうなんですよ。調べたいネタがね、たくさんあって。はい。もういよいよ僕らが調べたいネタをなんか調べたらお伝えするみたいな。いや、そこがね、ちょっと再生率もこの機に作ってちょっと整えないとなっていうところもありますし、うん、やっぱりね、EC、今年はね、EC ですよ。まあ、前回ね、ヤフーさんの、コマースワードっていうところでお話しさせていただいてて、弊社としても、ここ最近ですね、結構 EC 関連のお客様からお問い合わせいただくことも増えてきまして、でなおかつ今日のテーマになる、このサービスをお使いのお客様が増えてきたので、ちょっと我々も調べてみたという背景があります。今何が起きているのか、どのくらい伸びているのか、はい、何ができるってというところを整理した上で、初めて、試作前とかのご提案できるのかなっていうところがあるので、まず調べてみる。しっかりと情報を整理した上で、じゃあ広告運用で何ができますかとか、売り上げ上げるために何ができますかっていう具体的なお話に周辺後編と進行できればなと思っております。はい、本日はこちらです。ショッピファイについて調べてみたと。これが先ほど申し上げた通り、結構問い合わせでお使いになっていらっしゃるサービスでしたので、今回詳しくですね、調べてみたということです。で、本動画の内容としては、まずショッピファイってそもそも何という視聴者の方もいらっしゃると思うので、ご説明させていただきます。で、そのショッピファイが今使われ始めている、増えているというそこの強みや特徴は何なのかというところとですね、で、具体的にショッピファイの市場規模、そして先行事例というところをお伝えしまして、最後、具体的なショッピファイをご利用のお客様に関してはそのショッピング広告どういった形で連携して成果の最大化ができるのかというところのお話をさせていただければと思っております。本動画に関しては1番2番で前編で3番4番で中編そして5番で後編という豪華3本立てで進めさせていただきますので、視聴していただいて、この内容いいなとか、他の動画も含めてですね、いいなと思っていただいた方はチャンネルのご登録とそしていいね高評価いただけますと大変ありがたく思います。ぜひまだの方は今この瞬間にチャンネル登録ボタンを押してください。よろしくお願いします。します。では、喋りたくて仕方がないショッピファイについてお話しさせていただきます。はい、行きましょう。はい。まずショッピファイって何というところになるんですけれども、書いてます通り、ショッピファイは世界175カ国、そして100万の EC ショップ作成に利用されている。世界ナンバーワンと言っても過言でないこの EC プラットフォームでいると。で、日本語対応したこともありまして、今は徐々に日本で利用ユーザーが増えていると。こういった背景があって、先ほどから申し上げている、お問い合わせでもショッピファイ使ってますっていうユーザー様、広告主様が増えてきてるなというところです。で、この EC プラットフォームについてというところですが、EC サイトを構築するにあたってベースとなるシステムが必要で、EC プラットフォームと呼ばれるもの、これがいわゆるショッピファイが属するというものになります。特に、この EC プラットフォームについて大きく2つタイプが分かれまして、自社型 EC、モール型 EC という、後者の方が、Yahoo ショッピングはじめ、楽天市場、そして Amazon という、いろんな方がそこにオンライン店舗という形でですね、出店されて販売するというパターンと、そして自社の EC、通販サイトですね。というところを立ち上げられて、で販売っていうところをしていくというので、よくショッピファイ並んでこうベースであったりとか、メイクショップと呼ばれるもの、他にも多々今 PC プラットフォーム増えてきてますが、自社でされる方も増えてきているというのは、ある意味裏返しで有料になるかなと思います。ここまで簡単な概要ではありますが、具体的なじゃあ強み、特徴って何っていうところなんですけれども、ショッピファイ特徴、強みが、100種類以上のテンプレート、通販といってもですね、やはり美容、飲食、その他ファッション、いろんな業種、業界の方いらっしゃると思うので、なかなかですね、他の先ほどの EC プラットフォームさんのところと比べると、ショッピファイかなりテンプレートが充実してるんじゃないかなっていうところは一つ強みになります。これだけ選ばれる理由ってやっぱりありますよね。ショッピファイのホームページ見たんですけど、もうおしゃれというか、こんな素敵なテンプレート用意されてるんだったら、すぐ導入しようっていうところにやっぱり至るかなっていうのもあります。はい、世界でこれだけ伸びている、時期も合わさって、これだけ伸びているっていうのはやっぱり使いやすさとか、そういった利点があるので、今から何か探そうってされている方は使われた方が、広告との連携が非常に私たち視点から言うと、ここが一番かなって正直思ったりするんですよ。もう言っちゃいますか、後編のテーマ漏れてますけど、言いますか。危ないですね。ちょっと後編まで取っておきますので。そうですね。気持ちが溢れ出てるので、一旦押さえていただいて。ちょっとセーブします。はい。
はい、お願いします。広告媒体との連携や、その他、Shopify 自体の管理においてですね、結構拡張機能のアプリが、Shopify の関連しているものでかなり充実していまして、かなりお客様がここ困っているな、じゃあちょっと Shopify で何か機能ないかなっていうのを調べていただくと、結構いろんなアプリが、Shopify が開発していたり、他のそのアプリ開発されているユーザーさんがそこで提供していたりとっていうのが、ただご確認いただいたらわかるんですけども、結構あります。私もざっと見てみて、逆に何を選んだらいいのかわからないってところがあるので、まあそれぐらい充実してるかなって本当に思える。そういったところが一つ強みかなと。あと SNS との連携が簡単に行えるということで、まあこちら拡張機能アプリも駆使してにはなってきますが、まあ皆さん今 Facebook や Instagram で、まあショッピング機能があったりとかですね、あとまあ LINE とか Twitter とかもご利用されてる方はまあいらっしゃると思うんですけど、そういった SNS とも連携して、Shopify 使って SNS 使って相乗効果っていうところが分かりやすく取り組めるかなっていうのが、Shopify の中での特徴、強みで考えられると思っています。もうちょっとお伝えしてしまっている部分であるんですけれども、100種以上のテンプレートということで、まあ、デザイン性の高さ、そしてプロが作成したというテンプレートになっているので、簡単なのに完成度も高く見えるような、そういう EC サイトを作ることができている。で、テンプレートは無料の10種類、そしてプラス100種類以上ですね。まあ、有料の部分もあると思うんですけれども、そこを使って、より皆様のサービスやブランドのイメージに合ったものが、テンプレートの中に見つかるのではないかなと思います。先ほど申し上げた2500以上の拡張機能アプリが充実ということで、記載しております通り、まあ、マーケティング、SNS 連携、配送手配。そして SEO 対策など、皆さんの中で Shopify 並びにこう EC をやっていく中で課題を解決できるようなアプリがもうすでにいろんな方が開発していたりするので、まあ、かなり、ね、使い勝手も良くなっていくという、そういったものになっています。SNS の連携ですね。まあ、特に Instagram との連携特徴があると。Instagram の投稿にリンクを載せることはできないんですけれども、まあ、Shopify と連携することで自社サイトまで動線が作れる、まあ、そういった実は仕組みがあって、ちょっとここで細かくお伝えするのが難しいんですけれども、簡単に言うと、まず Instagram ってところがおすすめですよっていうところになります。まあ、Shopify と連携していない場合、サイトの誘導にプロフィールまで誘導させないといけないと。まあ、一度 Instagram のそのプロフィールに飛んで、で、皆さんのプロフィールに設定されている自社のサイトにリンクで飛んでいただくって、ちょっとワンクッションプロフィールを挟まないといけないってところがあるんですが、Shopify と Instagram ってところ連動性なところはすごい高いっていうのがおすすめのポイントになるかなと。皆さんもインスタグラムの広告でタグがついてると思うんです、うんうん、でそれタップしたらショップに届けるイメージはあれですね。ちょっと今キャプチャーがないんですけれども、はい、お手元 の, そのスマートフォンでちょっとインスタグラムに起動していただいて、おそらくショッピング系の広告出ると思いますので、うん、動線がしっかり設計されているのか、まあ、そちらにご注目いただきたいなと思います。僕も PC で買い物するとインスタグラムから読みをするっていうケースがあるんですよ。そういうこともユーザーの購入につながるまでの動線を考えると、どうしてもソーシャルっていうのはもう捨てられないので、そこをいかに購入しやすく整え立てるのかっていうのは、まあ意思だけじゃなくて、まあいろいろ考える上では重要になってくるかなと思います、うん、まあ、ぜひ皆さんインスタグラム、特に購入 EC 系の方は自社運用とかもされてらっしゃる方多いと思いますので、もし今ショッピングこれからであったりとか、まあ、他にプラットフォーム使ってるけども切り替えようっていう時には選択肢の中に入れていただいてはよろしいのかなと思います。ということでですね、今回前編に関してはかなりざっとお話しさせていただいたんですけれども、プラットフォームがどういったものなのかにあって、ショッピファイが世界でナンバーワンと言われているのか、そしてこういう SNS 連携であったりテンプレートを使っただけで皆様のその EC サイトっていうところが簡単にかつハイクオリティなものができるっていうところが、ショッピファイのまずベースとしての特徴かつ強みで皆さんへのお勧めできるポイントかなと思っております。前編に関してはこちらの、じゃあショッピファイ具体的にどれぐらいの市場規模があってっていうような、具体的に数値を用いてお話しさせていただければと思いますので、まあ、今回この前編をお話し聞いていただいて、ちょっとショッピファイありなのかなとか、今はプラットフォーム考えてるけど、もしくは入れ替えようと思ってるけど、などご検討段階の方もいらっしゃると思うので、中編後編も聞いていただきながらご検討の材料にしていただければいいんじゃないかなと思います。今から本当にゼロから EC サイトを立ち上げて、うん、ショッピファイを用いて構築したいっていう方も大勢いらっしゃると思いますので、概要欄にショッピファイのエキスパートさん の, その、まあ、会社のリンクも貼っておりますので、はい、そちらもご確認いただきたいなと思います。弊社もショッピファイ取り扱ってる、ご協業先様もいらっしゃるので、はい、弊社の仲介フィーなんか全くなく、ご紹介だけでもブラッドキューブの動画見て、なんかそういうご協業先があるという話も聞いたんで、よかったらみたいなのも全然簡単なご相談でも結構なので受け付けておりますので、冒頭でもお伝えしました通り内容良さそうだなと思ってもらった方にはチャンネルの登録といいねと高評価コメントなどなどいただければと思います。でまた概要欄にはこちらのショッピファイのお話もありますが、我々がウェビナーやっておりますので、そういった情報やメルマガの情報などもですね持っておりますので、ぜひ皆さんご登録もしくはお申し込みやっていただければなと思います。全編に関しては以上となります。さよなら。
内市場だけでもこれぐらいユーザーが急増している。調べてみて本当にいいなと思ったんで、そう喋ってるだけです。ご視聴ありがとうございました。グラッドキューブでは毎月5社限定で無料アカウント診断も行っています。経験豊富なスタッフがアカウントの改善ポイントをお伝えします。チャンネル登録がまだの方はこちらからご登録お願いいたします。